どうもチェルス。はい、ということでフリマ後編ですね。フリマ後編ということで前編に引き続いてやっていきたいんですけど、後編ではあの FW 系というか、まあロングパンツとトップス、主に長袖かなのものを紹介したいと思います。はい、でこちらの販売日とあの注意事項はこの動画の最後でね、また共有したいと思いますので、あの例のように商品をまず紹介して、まあサイズ感をお伝えして、最後にまあ販売日と注意事項を紹介する形で、というか説明する形でね、やっていきたいと思います。でまたね、今回も最初にあの一つだけ注意事項を言っておくと、価格なんですね。もうしつこいかもしれないんですけど、価格は僕が独自に決めたので、そこだけご了承くださいということと、あと僕の体型ですね。体型が一応173センチの62キロになりますので、ご参照ください。はい、という感じでもう早速ね、紹介していきたいと思います。まずパンツが一つ目がこれ、まあ、緑なんだけど、伝わるかなこれ、ちょっとね動画だと伝わりづらいかもしれないんですけど、まあ緑、グリーンですね。グリーンのすごい細いね、コーデュロイですねのスラックスで、一応2タック入ってますね。と、まあセンタープレスですが、入ってるやつが一つ目で、これは古着です。古着、まあこれが一つ目で、二つ目がこれですね。これもまあセンタープレスが入ったスラックスで、ちょっと太めですね。さっきの緑のも太めです。こういう感じで、まあ、大体同じくらいかな、大体。はい、でこうなんだろうな、ストライプじゃないけど、まあちょっと模様があってみたいな感じです。はい、で次がまたスラックスなんですけど、今度はストライプ、チョークストライプかな、これはのスラックスで、2タックのもので、ちょっとシワがねあるんですけど、ずっと畳まれててシワがついちゃってるんですけど、まあこれが3つ目で、まあ色はね、そう、色はまあこういう感じで、グレーですね、ネズミっぽい色です。次がこれはネイビーのセンタープレスのスラックスですね。はい、こういう感じでです。はい、でポケットがね、これ非常に浅い、これでもうマックスですね。はい、という感じで、そうお値段なんですけど、この4本はあのまとめてね、なんかこうバリューパック的な感じで、あのまとめてね、あの出品したいと思います。はい、でお値段がこれ4本で9000円にしたいと思います。はい、で全部古着です。はい、こういう感じ、これがまあ4本バリューパックで9000円です。はい、次がこれ結構今回の目玉になりそうな気がするんですけど、これですね、リフレクターのパンツ、やばい飛んでるよし、こういう感じで、はい、でこれは多分ガチのユニフォームです。誰かが警備の時に使ってたやつだと思われます。はい、っていうのもね、なんかここになんかねタグがついてて、ユニフォームスって書いてあって、なんか32インチでみたいな、なんか書いてあるんで、多分ね誰かが使ってたやつだと思われます。はい、これも古着です。で丈というか裾なんですけど、こういう感じで、あのなんだろう、お直ししてなくて、このまんま元のまんまで、僕はよくね折って履いてました。はい、でこれに関してはあの前にね動画で履いたので、そちらをねサイズ感的にはご参照ください。はい、って感じで、これは今回履かないです。こっちは履くんですけど、他はっていう感じで、まあお値段ですよね。お値段がこれは1万円にしたいと思います。はい。でこれはね、あの古着で多分ガチで誰かがあの警備したと思うので、ちょっとね使用感がありますね。この辺の毛羽立ち、まあ全体的にまあ使用感があるって感じですね。はい。という感じ。
次がこれですね。こういう感じの黒に、まあ、青のステッチが入ってる。なんだろうな、これ素材何なんだろう。まあこれ多分ね、あれだと思うんですよね。あの多分あのなんだろうな、スキースノボとかの時に履く用だと思うんですよね多分、うん、そういう感じ、イメージ的には。素材もスノボの時のあのスキーウェアみたいなイメージです、素材的には。でまあこういう感じで、ポケットもね結構こんな裾にまでついてたり、うん、はい、ポケットが結構多めですね。で後ろもこんな感じでなんですけど、これは裾にね多分もともとこうねドローコードがついてたんですけど、ドローコードがついてないです、うん、でそのままです。はい、で結構重いです、これは重いのと、あとこれは特徴としてはね、これ一応リバーシブルで裏でもね履けるんですよね。こういう感じで、こういう柄ですね裏は。はい、こういう感じ。まあね、なんか迷彩っぽい感じです。でリバーシブルで履けるんですけど、こっち側はねちょっとなんかね、このここのなんかポケットのとかサイドとかにねこうゴムでこう止められてるんですけど、ゴムがねちょっと汚れてますね。まあ洗えば落ちるのかもわかんないんですけど、こっちとかも汚れちゃってるんですけど、まあこんな感じですね。ちなみに僕は裏というかこっち側でね履いたことは一回もないです。黒い方でよく履いてました。はい、でこれのお値段ですね、これも1万円にしたいと思います。はい、でこれはねめっちゃ太いです。まあ後で履こうと思うんですけど、めちゃめちゃ太いです。はい、という感じ。次がジーンズですね。ジーンズがこれがねリーバイスですね。リーバイスの511っていう方、ちょっとね僕リーバイス全然詳しくないんで、なんかタグ見てね、あのなんか年代とか分かる方がいたらコメント欄でお願いいたします。こことか多分分かんないけど、なんか軽く調べた感じでは 80s なのかな、分かんないんですけど、いや分かんないんだけど、ちょっと合ってるか分かんないんですけど、こんな感じですね。赤タブはやばい、こんな感じです。はい、で511なんで結構細めのストレートなね綺麗なシルエットで、股上が浅めって感じです。で色はこういうまあユーズドっぽい黒っていうか、まあ多分黒がユーズドになったんだろうね、履かれてるうちに。いやどうなんだろう、元の色が分かんないんですけど、まあこんな感じで、これはお値段が8000円にしたいと思います。いや7000円にしたいと思います。7000円です。はい、っていうのが、まあ、リーバイスのジーンズ。次がこれですね。こういう感じでナイキと、これはまあ後でちょっと説明するんですけど、こういう感じの、これはねあのプラクティスウェアですね。プラクティスウェア、多分なんですけど、ここにゲイターズって書いてあって、ゲイターズだからここにワニの刺繍が入ってるんですけど、これは多分あのどっかのアイスホッケーかなんかの多分チームのプラクティスウェアだと思います。多分アイスホッケーだと思う、多分ね。まあ何かしらのスポーツのプラクティスウェアです。でサイズがね XL です。 XL です。はい、でそうこことかもねこうっていうか裏地がメッシュになってます。メッシュ、はい、こういう感じで、はい、メッシュになってて、でも袖の部分はねメッシュになってなくてみたいな、こういう感じでちゃんと裏地がついてるという感じです。でこれはちょっと注意事項が一つあって、ここですね、このやばいこの前のこの V ネックのここのとこなんですけど、つなぎ合わせのとこなんですけど、ここがねちょっとねこう分かるかな、なんか多分一回ほつれちゃったんだと思うんですけど、そのねちょっと修理跡みたいのがありますね、縫った跡みたいな、うん、こういう感じで、うん、正直あんま綺麗にはやられてないかな、うん、またどうなんだ、取っちゃってもいいのかな、ちょっと分かんないんですけど、そういう感じです。はい、でこれはお値段が4000円にしたいと思います。4000円、
はい、結構ね綺麗な青とオレンジで色合いがいい感じですね、うん、でこれはメイドインインドネシア、インドネシア産らしいです、うん、素材がポリエステルですね、うん、ポリ 100% です。はい、そんな感じで、そう、裏は何もないです。次がこれですね。さっきのプラクティスウェアとなんか質感というかは結構似てるんですけど、今回はなんだろう、これちょっとブランドなのかわかんないけど、アッシュワース、メーカーかな多分のウェザーシステムスっていう、なんだろう、なんか高機能なのかな、ちょっと全然わかんないんだけど、ウォーターレジスタント、ストレッチコンフォート、メイドイン台湾だから、まあ要するに水を弾くってことなのかならしいです。はい、と一応書いてあります。で、一応サイドにポケットがついてます。カンガルーポケットではないんですけど、一応サイドにポケットがついてて、表記サイズは L ですね、L で。そうだ、さっき言い忘れちゃったんですけど、こっちもサイドにね、ポケットがついてます、こういう感じで。で、これもカンガルーポケットではないです。セパレートですね。はい。という感じで、こういう、なんだろうな、エンジというか、珍しい色の切り替えって感じですね。うん、はい。で、これは5000円にしたいと思います。はい。で、袖とかね、リブで、裾もリブです。はい、次がこれですね。これは僕が過去にね、動画でDIY でブリーチしたスウェットです。で、ボディはね、一応ビューティー&ユースのオリジナルのものです。で、サイズは一応 M なんですけど、体感的には結構 L くらいあるかな、僕の体感的には。まあ後で着たいと思うんですけど、こういう感じですね。はい、結構いい感じなんです。はい、こんな感じです。で、これは5000円にしたいと思います。これも5000円にしたいと思います。次がこれですね。パーカーなんですけど、最後パーカーで、これはフォープレイバイ K っていうブランドのパーカーで、まあ、真っ赤にここにロゴでね、プリントされてるんですけど、こういう感じで後ろは何もないんですけど、で、そう、このブランドのこのフォープレイバイ K っていうのは、まあ直訳するとね、 K による前儀って意味ですね。前儀で、 Without a wall で Do not cut corners って書いてあるんですけど、 Do not cut corners っていうのは多分ですよ、僕中央大学法学部の僕がね、訳すと、多分なんか前儀を怠るなっていうか、近道するなみたいな、前儀を丁寧にやりなさいみたいな多分意味だと思うんですね。カットコーナーズ、ノットカットコーナーズだから、カットコーナーズっていうのは多分近道するみたいな、そういう意味だと思うんですけど、 Do not don't cut corners だから、まあ、前儀ちゃんとやりなさいよってことですよね。っていうのが、まあここにね、あしらわれてるっていう感じですね。はい、そんな感じで、サイズ感的にはまあ M から L くらいかな。うん、はい、表記サイズは何なんだろう、これ表記サイズがちょっと見当たらないんですけど、うん、なんかタグが切れてるな、タグが切れてました、今気づいたんですけど、という感じです。はい、うん、で、これが以上になりますね、今回は今紹介したやつで。そうだ、フォープレイバイ K も5000円にしたいと思います。はい、という感じで今紹介したんですけど、早速ね、こちら の、 フィット感というか、僕が実際に着てどんなサイズ感なのかっていうのをね、お伝えしたいと思います。はい、ということで、パンツ1本目がこんな感じですね。ちょっと全部映ってないんですけど、こういう感じ。はい、まあ細すぎず太すぎず、まあ、ある程度ゆったり感があるぐらいの長さで、僕はね、折って履いてたかな、多分折って履いてた気がする。こんな感じでちょっと短めにして、まあマーチのブーツとか履いてた記憶があります。はい、こんな感じです。はい、2つ目が これですね、模様のパンツ。
まあさっきの緑のやつとこれとね、あんまフィット感は変わんないですかね。さっきよりウエストがちょっとでかいくらいです。でこれの特徴としてはね、このプリーツじゃねえ、毎回間違えちゃうな、プレス、センタープレスがね、なんかね綺麗というか、こういう横から見た時にね、こうストンとまっすぐなるんですよね。これ何なんだろう、センタープレスがなんかねすごい強いかっていう、強くかけられてるかっていうわけでもないと思うんですけど、多分素材上の問題なのかな。なんかこれね、一応なんか珍しい素材というか、僕はあんま見ないんですけど、 毛なんですよね。毛が確か 95% とかいう感じで、多分その素材感の影響なのかなって思うんですけど、こういう感じでねストンと落ちる感じです。はい。ただね、なんかね、そう、多分毛のせいなんだけど、毛のせいと裏地がついてないんで、裏地がまあなんだろう、ソーラじゃないんで、ちょっとね履き心地というかがね、ちょっと悪いですね、正直正直ちょっと履き心地が悪い。はい、っていうのがまあ2つ目でした。次、はい、次が3つ目が、あのストライプの2タックのスラックスですね。こういう感じで、まあ結構緩いですね、緩い感じで、うん、いてこういう感じでね、ちょっとなんだろう、たまる感じというか、うん、ストンと落ちる感じです。これはね履き心地がいいですね。ちゃんと裏地が裾の方までついてて、うん、はい、という感じです。次、説明し忘れちゃったんですけど、このね、あのストライプのパンツは、あのこのウエスト部分はめっちゃ飛んでる、ウエスト部分にこういうね、あの滑り止めがついてます。はい、ということで次は、あのバリューパックの4本目のネイビーのスラックスです。これはね、めっちゃ形が綺麗ですね、うん、こういう感じで形も綺麗だし、色もいいし、光沢もあるネイビーでみたいな感じですね。で股上はちょっと浅めで、そうだ、あのこの後ろにねポケットがついてないです。うん、でそう、前のポケットも浅いんですけど、あとはあのこれね、裏にそう名前書くところがなんかあって、ネームタグというかネームなんとか空白なんですけど、なんかのね多分ユニフォーム制服なのかな、だと思われます。はい、もしかしたらウィメンズなのかな、これちょっと分かんないんですけど、こんな感じです。はい、これはめっちゃさっきも言った通りね、形が綺麗です。はい、そんな感じ。次、はい、ということで次が、あのブラックにブルーのステッチのパンツ、極太パンツ、めっちゃ太いです、これめちゃめちゃ太いです。で丈も結構長めで、股上も結構深めでっていう感じですね。はい、これ結構ね、こうめっちゃ飛んでるな、こういう感じで、結構ね、あのウエスト高めで履いててもちょっと引きずりそうくらい長いです。はい、ただね、これもかっこいいんですよね、うん、でこれ僕はね、あのよくこう裾をこういう感じでこうなんだろう、ブーツインして、あの僕の得意技ブーツインしてこうゆったりして最後キュッてなるっていうシルエットでよく履いてましたね、うん、という感じです。はい、まあ、袴っぽい感じかな、結構、うん、袴のなんかなんだろうな袴を和風じゃなくしたみたいな合ってるか分かんないけど、イメージですけどね、あくまで袴にちょっとハイテク要素をプラスしたみたいなイメージです。はい、次、はい、ということで次はリーバイスの511です。これはね、個人的に結構おすすめですね、うん、っていうのもね、この色の具合、まあユーズド具合といい、細さもなんかね、クロスキニーみたいな、あんなピチピチじゃなくて、ちょっと余裕があるけど、でもちゃんと細いみたいな、綺麗な細さというかね、うん、いう感じでね、おすすめですね。だしよくね、ここ折って履いてましたね。まあ普通にこう折らずにね伸ばすと
ちょうどぐらいかな、本当にちょうどぐらい、マジちょうどぐらいです。はい、こういう感じです。これは個人的には結構おすすめです。細さもやっぱね、こう綺麗でみたいな。はい、という感じです。次、はい、ということで次はこっちのプラクティスウェアというかゲイターズのものですね。はい、こんな感じ、結構大きめですね。丈もまあまあ長めで、まあまあというか結構長めで、袖もだいぶ長めですね。たまる感じでです。こんな感じですね。はい、うん、こういう感じです。次、はい、次がこれですね。アッシュワースのやつ、サイズ感的にはさっきのプラクティスウェア、これよりは丈がちょっと短めで、まあ、なんだろう、僕がちょうどいいオーバーサイズ感ぐらいかなって感じですね。はい、うん、でそうだ、こっちはあの裏がメッシュじゃなくてちゃんとしたね裏地になってます。はい、久しぶりに来たけど結構いいなこれはい、という感じ。次、はい、次があの僕が DIY したスウェットですね。こんな感じで、はい、ここら辺がね結構気に入ってるんですよね僕は。この辺、左肩の後ろら辺、こんな感じです。やっぱね、うん、まあ、M と L のちょうど中間ぐらいかな。 M にしてはちょっと大きいし、 L にしては、まあ、L くらいか、言うて体感はまあ L くらいかな。はい、こういう感じです。次、はい、最後があのフォープレイ YK のパーカーです。これはねどっちかっていうと M に近いかな、 M 寄りの L くらい、うん、です。感覚的にはですけど、はい、あれまあ L くらいかな、この袖のたまり具合からしてっていう感じです。はい、でまあフードはこんな感じですね。はい、こういう感じ、ちょっと立体的になるみたいな感じです。はい、これが最後でしたね。ということでまああの前と同じようにね、最後にあの注意事項と販売日の説明をしたいと思うんですけど、まず注意事項は前回も言った通り、まずね、あのあくまで古着というか、古着とか新品で買って僕が着たものとかということなんで、なんか、ね、もしかしたら傷というか、まあ、古着のその使用感みたいのももちろんあるし、もしかしたらできるだけないようにはしようと思ってるんですけど、見逃しちゃってるなんかねちょっとした傷とかもあるかもしれないんですけどっていうところが一つと、二つ目があとね、このやっぱ自宅保管なんで、そのなんだろうな、やっぱねその人の匂いというか、その人の家の匂いがちょっとは多分つくと思うんですよね。とかあとは元々置いてあった古着屋の匂いとかがついちゃってることがあるので、そちらもお願いいたしますと。はい、まあ、ただあのめっちゃ臭いとかいうことはないのでご安心くださいはい、っていうのが2つ目で、3つ目があのそうだ、送料は僕が負担します。送料は僕が負担します。はい、で4つ目はさっきも言った通り、価格設定は僕が独自に行ったので、どっかね他の二次市場とかでもし売られてて、そっちの方が安い可能性がありますと。はい、っていうところと、あとはあの僕の家族に猫松が いるので、猫のね毛があのできるだけ取るようにして発送しようと思ってるんですけど、もしかしたらちょっとついてあの届いちゃう可能性があるので、それが気になる方はあのご購入を控えくださいということと、あとは販売日ですね。そう、一番重要な販売日に関しては、そうですね、そう、7月13日明日土曜日のこっちは12時半、こっちは12時半で販売したいと思います。はい、ということであのまたね、あの注意事項なんか言い逃しちゃってるかもしんないんで、フリマのラクマで売るので、ラクマに、僕のラクマのページに飛べる概要欄にあの URL を貼っておきますので、そちらからフォローしていただけるとスムーズかなと思うっていうのが一つと、
あとはサイズとかに関しては測ったらあのコメント欄で載せたいと思うのでそちらをご参照くださいっていうことと、あとはそう発送に関しては、まあ、2、3日以内ぐらいには発送しようという予定です。まあちょっとねいろいろ入金のタイミングとかによってもできあのもしかしたらちょっと伸びちゃうかもしれないんですけど、だいたいそのぐらいの目安で発送したいと思います。はい、っていうことくらいかななんか言い逃してる気がするんですけど、まあそんな感じですね。うん、なんでまあ今回もねなんかもし欲しいのがありましたらねチェックしていただければなと思います。そうださっきそう言い忘れちゃった、そうフリマの僕のあの出品ページの自己紹介のところにいろいろなね注意事項を書いておきますので、そちらも一読していただけると幸いです。はい、てかそちらを一読していただいてから検討していただければなと思っております。はい、という感じでしたまあ前編と後編でねこうやってきたわけなんですけど、なんか欲しいのありましたかねあったら嬉しいですし、まあね前回も言った通りなんかね初めてフリマやった時に僕が出品したものがなんかね法外なもう僕1万2000円でそのものを出品して買ってくださってたんですけど、そのね買ってくださった方がまあねもちろん、まあ、前提としてあのその買った商品はね購入者の自由だから、それを何しようが焼こうがあの捨てようが煮ようがその人の自由なんだけど、なんかねまあそれがね9万円とかいう価格で転売されてて、それを見て、ね、ちょっと悲しかったので、なんかね服好きの方に渡ってくれればなと思っています。はい、って言ってもまあ本当に繰り返しますが、そのまま購入者の自由なんで、そこに関しては、まあ、僕ももういろいろ言わないでおきます。はい、まあなんかね来てくださる方の手元に届けばいいなっていう気持ちです。はいそんな感じでしたという感じで、まあねあのぜひサイズ感とかチェックしてなんかよかったらあの買っていただければなと思います。はい、またねなんかもしかしたら不都合なんかね取引上のなんかこう不都合が生じて迷惑かけちゃうかもしれないんですけど、そちらもねあの柔軟に対応していきたいと思うので、柔軟に対応僕が言うことじゃないかもしれないですけど、できるだけねなんか丁寧にやっていきたいと思ってるのでよろしくお願いいたしますという感じでした。なので販売日というか発売日というかを楽しみにねお待ちいただければなと思います。はい、そんな感じでしたショップの方でねお待ちしてますので、あの前編もねよかったらチェックしていただいて、あの明日の12時にご来店というかショップの方を訪れていただければなと思います。はい、長々とねちょっといろいろ説明しましたが、そんな感じですね。うん、なんでよかったら買っていただければなと思います。よろしくお願いいたしますという感じでした。はいという感じでね締めたいと思います。はい、お待ちしてます。ほなまた